おい、おい。起きたか？もう保健室を閉めるから、早く帰る準備をしろ。お前はここで何をやってたんだ？ここで寝ていいのは病人と俺だけだ。ほら、閉めるぞ。お前、なんでそれ。あいつらか。まったく、あれほど誰にも言うなって言ったのに。お前には関係ない話だ。ほら、さっさと出ろ。どんな関係があるんだ。いいか、お前は今、思春期の若者なら誰でもかかる熱病みたいなものにかかっているんだ。違わない。お前らの年頃は、近くにいる大人が必要以上にかっこよく見えるんだ。周りの高校生と違って、落ち着いているように見えたり、頼りがいがあるように見えたりする。でも、しばらくすれば熱は冷める。違わない。お前は今病気にかかってるんだ。大丈夫。その病気はすぐに治る。最初のうちは胸が痛んだりすると思うが、それは一時的なもので、すぐにその痛みはなくなる。痛みがなくなった後は、また普通に新しい恋ができるようになる。だから大丈夫だ。俺が悪かった。文化祭の時にお前の嘘に気づいて、ちゃんとお前から離れるべきだった。そうすれば、お前は余計なことで悩まなくて済んだんだ。何のことだ。リクがお前に何を言ったのか知らないが、それとこれとは関係ない。お前の気持ちは分かった。だったら、俺の気持ちを言おう。俺はお前を好きにはならない。
お子様は管轄外だ。それはお前の勝手だが、迷惑だ。お前のわがままに俺を巻き込むな。ひどく動揺している。気を抜けば保健室に戻りたくなってしまう。また傷つけてしまった。だけど傷は浅いうちの方が治りが早い。今ならまだ取り返しがつく。今あってはいけない気がした。ことに行く。あれでいいの？後悔しない？話を聞いてたのか。後悔なんてするわけないだろう。俺は忙しいんだ。じゃあな。待てよ。そのまま立ち去ろうとすると行くに腕をつかまれた。幼い頃とは違い、強い力だった。いつまで引きずるつもりなんだ！いい加減にしろよ！あれは仕方なかったんだよ！姉さんはコタニーに思いを伝えられれば、それで十分だったんだ！コタニーは悪くないんだ！自分の感情をほとんど表に出さないあのイクが声を荒らげるなんて、珍しい。俺が何も言わないでいると、イクは悲しげな顔で言葉を続けた。お願いだから、幸せになってよ、コタニー。彼女なら強いから大丈夫だよ。簡単なことじゃ傷ついたりしない。僕が保証する。コタニーは、幸せになっていいんだよ。俺は今のままでも十分幸せだ。仕事も充実しているしな。今も本気で笑えてないくせによく幸せだなんて言えるよ。昔のコタニーはもっと楽しそうに笑ってた。僕と姉さんはコタニーのその笑顔が大好きだったんだよ。俺は幸せだよ。今のままでも十分。コタニーがそこまでバカだなんて思わなかったよ。これじゃ姉さんは浮かばれない。そう言い残すとイクは俺と目も合わせずに去っていった。気のせいかあいつの背中がいつもより小さく見えた。あの頃の小さな子供だった頃のイクのように。俺はバカなんだろうか。最善の方法を探したつもりでも、いつも散々な結果で終わる。でも、こういう生き方しか知らないんだ。仕方がないだろう。
学園中走り回って俺を探しているあいつが理事長室から見える。あいつどうして諦めないんだ。昔イクとユイと三人でかくれんぼをした時のことを思い出す。必死に俺を探すイクとユイ。俺が隠れる側になるといつも二人で俺を探していた。なかなか俺が見つからなくて、二人が泣きそうになる頃に、俺はわざと見つかるように音を立てる。そんな俺に気づいて、コタニー見つけたって、得意げな顔で笑う二人。その時見せる、太陽のように眩しく、月のように穏やかな二人の笑顔が、何よりも好きだった。何の取り柄もない俺だけど、こいつらを笑顔にできるのが嬉しかった。そして、守ってやりたいって思った。今、俺が出ていけば、あいつもそんな笑顔を見せてくれるのだろうか。守りきれなかったあいつらの笑顔。ユイの笑顔を最後に見たのはいつだったか。久しぶりに再会したイクは、昔みたいに無邪気に笑わなくなっていた。俺は、あいつの笑顔が好きだった。本当に楽しそうに笑っていた、あいつの笑顔が。すべてが終わる頃には、あいつの笑顔を見ることはできなくなるんだろう。手放そうとしているその笑顔を思い出して、少しだけ泣きそうになった。二度も失うなんて、俺には耐えられないんだ。お前また無茶して。こんなところにいると風邪をひくぞ。お前は風邪をひきやすいからな。かっこいいだろ。お前は手厳しいな。ほっとけ。お前は、もうお前は保健室に来るな。俺への気持ちは忘れろ。もう俺に近づくな。
坊ちゃん、お迎えに上がりました。あ、ご苦労。おや、そちらのお嬢さんは？関係ない。出してくれ。はい、かしこまりました。風邪ひくよ。ここでコタ兄の帰りを待つつもりなんでしょう。なんか悔しいな。君とだったら僕も恋をしてみたくなって。コタ兄はやめて僕にしてみない？僕なら大事な人を雨の中待たせたりしない。分かってる。僕が好きなのはコタ兄を好きな君なんだと。諦めないで。傘使って。僕はもう行くよ。無理はしないで。それじゃ。
おい。気がついたか？お前何してんだよ。頼むからあまり心配をかけさせないでくれ。急に起き上がるな。まだ寝ておけ。相当熱が高くなってるぞ。お前はなんでそんな無茶ばっかりするんだ。俺が帰ってこなかったらどうするつもりだったんだ。何を分かってるんだ。頼むから、これ以上俺に近寄らないでくれ。辛いんだ。俺は臆病で弱い。だから俺は人を幸せにできない。大事な気持ちを受け止められない。そんなことあるんだ。お前は俺の何も分かっちゃいないよ。本当に大切だったんだ。何よりも守りたいって思ってた。だけど俺の弱さのせいで、大切なものを壊した。守りたいって思ってたのに、壊してしまったんだ。まさか、あいつが俺のこと好きだなんて思いもしなかった。家族や兄弟みたいなものだと思ってたから。あいつが俺のことを好きだったとしたら、なんて思わせぶりな態度をとってたんだろう。何度も後悔した。わざとじゃなくても、わざとじゃなければ、それは罪じゃなくなるのか？期待させるだけさせて、
本当は何とも思ってませんでしたって。病床にいるあいつには酷だよ。だから俺は時間が経つのを待つことにしたんだ。時間が経てばいつか気持ちは薄れて、俺への気持ちも忘れて何もなかったことになると、そう思うことにして今までの関係を続けようとした。あいつがどんな思いで俺に気持ちを告げたかを考えもせずに。俺は今も昔も変わっちゃいない。お前にあいつと同じことをしようとしていた。お前が思ってるほど俺は優しくもないし強くもない。そんな俺のそばにいたいのか、お前は。俺はユイの思いを受け止められなかった。また明日があるって疑うこともしなかった。今じゃなくてまた明日、明日になったらその次の日。そうやって答えを先延ばしにした。きっと何度も悩んで勇気を出して伝えてくれた思いを俺は受け止められなかった。ずるくて卑怯だ。こんな俺が人を好きになることが許されるのか。傷つけるのが怖い。強くてしっかりしているな。そうか、お前にはかなわないよ。あ、悔しいけれどもう逃げられないな。自分の正直な思いからは。俺はお前が好きだ。すごく愛おしいと思う。大切にしたいと思う。傷つけたくないと思う。一緒にいたい。と思う。お前のそばにいてもいいか。
くな。お前、暑いな。また、熱上がったな。あ、お前の熱が冷めるまでそばにいる。お前は時々大胆になるよな。悪かった。そうだな。これからは俺が大胆になるよ。お前が恥ずかしくなるくらいにな。やれやれ、わがままだな。おいで。お前が好きだ。すまん。なんで。かっこ悪いな。ファーストキスじゃないのが残念だな。いきなりどうした？それを俺に話してくれるのか？
そっか。それなら俺も言わないとな。俺もお前に隠していたことがある。あの時、俺もお前にキスをした。こら、顔が真っ赤なくせに嬉しそうに聞くんじゃない。してるよ。まったく変なやつだな。お前が寝入った直後だから、俺の方が先だ。お前の寝顔を見ていたら、無意識にしてた。あの時、俺はお前を好きになっていることに気づいたんだ。おい、どうしてそこで泣き出すんだ。そっか、それならいい。ファーストキスを盗んでごめんな。そんなこと言ったらもう知らないぞ。お前に触れるのを止められなくなる。